UFO キャッチャーマップ、ピカチュウ。今回撮るのがこちらですね。ピカチュウ、ピカチュウ。果たして映ってないってことで面白いことやるのというわけで山田さんの1回目のスタートです。真ん中でいきます。真ん中のピカチュウ、ゴー。よいしょ。この間難しいんですよね。狭いじゃないですか。お、でも、あ、でもこれ全然だ。全然いいですか、取っちゃいますよ。いや、そう言ってね、意外とかかったりするんですよ。そう、ジャストミート。マジで。お、これジャストミートか。違うな。本当にもうちょい奥行きましたね。次、OK。 2投目、はい、いいんじゃないか。やっぱり右ハムなんですね、これは。なるほど。さあ、重みのある位置だ。いや、一見もうちょい右だったかな。引っ掛けるパターン。あ、いや、これダメだ。全然ダメだ。ね、つけ待って。あ、どうだ。ダメだ。動かないのが問題ですよね。そうです。さあ、お、いいとこ入ったよ。はい、からの笑いしか出ない。ちょこんって開いちゃった。気合が足りないですね。気合が、いくか、いけるのか。おお、2周目でもね。ジャストミート、結構いいぞ。くー、あー、だったー。つるん、当たった。世の中厳しい。厳しい。ダメだよね。ダメだよね。お、これはいいんじゃないですか。動いて、動いて。惜しい。1500円でございます。頑張ります。さあ、この1500円でモンスターボール何個買えるんですか。モンスターボール。付加装置もいっぱい買えますよ。あー、めっちゃ買えます。金銀はポケゴーコンプしたんすか。いいえ。まだです。金色のポケゴーもまだです、はい、あー、銀行行くのあれ 1% 未満ですから。あ、そうなんですね、はい、よし。お、ちょっと動いて、ちょっと動け。これはいいんじゃないか。ステップが今すごかったな。ええ。あー、ちょっと手前すぎた。あー、全然ダメじゃねえか。むずいな。かからない。これ2000円目ですね。25です。25ですよね。はい、ということで、特別ルールです。これをラストの500円と今回いたします。はい、ラスト4回ずつ。これで里人さんも僕も取れなかったら、引き分けという泥試合、引き分けとさせていただきます。で、あとちょっとも出してもらいました。また実績です、ほんとね。はい、ということでラスト頑張りましょう。引き分けは嫌ですから、いきましょう。君に決めた、決めて。ダメだ、ダメだ。くそ。やっぱ王道なんですかね。そうなんですかね。よいしょ、そこ、これ、これ。おお、どうだ。あ、落ち着いた。どうだ。いや、行こう、行こう。行かない。左見たくできればいいんですけどね。そうなんですよ。さあ、どうだ。ドンピシャ、ドンピシャ、そこ狙いたかった。いいぞ、いいぞ、いいぞ。なんでだ。おい、さあ、どうだ。どうだ、いいんじゃないか、いいんじゃないか。嘘。なんで。行きます、行きましょう。どうだ。あ、あー、加工制限がそこなんですよね。ラストとなっております。決めたい、はい、頑張ります。ピカチュウはここで決める。どうだ。あ、さすがに手前すぎたか。さすがに効きますぎた。ダメだ、ダメだ。うーわ、いやー、ダメでしょ。ダメでしょ。最後、ボツドーマとなるのか、それとも勝負が決まるのか。ボツはダメです。ボツはダメです。最後の最後も、はい、タグ押しで
はい、ここで決めたらかっこいいぞ。バーに当たるなよ。ダメでございましたね。ということで今回の勝負は引き分け。いやすいません、ボツ動画になっちゃって。いやだからボツにしないから。はい、ということでまさかの引き分けでしたね。はい、はい、そうですね。取り方のアドバイスとかあればコメントでいただければ。うんですね、コラボということでやらせていただきました。あの概要欄にあのサトジンさんのチャンネルの、URL と、あとは今回サトジンさんの方にもね別の動画上がっておりますので。ええサトシやん。サトシさ、実はサトチンはサトシだったんだ。そうです。マスターになりきれないサトシでした。これ何がすごいか。はい、ということで山田チャンネルとサトチン TV のコラボでした。バイバーイ。まだやるんすかこれ。このサトシが取れるかもしれない。あ、なるほど。じゃあちょっとこれおまけとして一応やっていきますね。おまけ、はい、いくぞ。これで一発で取ったらかっこいいっすよ。ビピカチュー、ビピカチュー。さあどうだ、サトシンさんどうですか。サトシンさん、サトシンさん滑るな、滑るな、滑るかということで、はい、人生も滑りました。はい、じゃあ待ってくれてるファンの方と写真でも撮りましょうか。そうですね。はい。